ブルガリアワインローゼンターラーカダルカのビンカダルカ、またはガムザは赤ワイン用の暗色の皮を持つブドウ品種。長い歴史を持ち、ハンガリー、ルーマニア及びゼーガムザとして知られるブルガリアで有名である。かつてはハンガリーのキュベの赤ワインであるエグリピカベールの重要な構成要素であったが、ハンガリーのブドウ園では衰退し、ブラウフレンキッシュと ブラウアーポルトギーザーに置き換えられてきた。それ以外のほとんどの東ヨーロッパ諸国で栽培されており、カダルカあるいはスカダルスカとして知られている。カダルカはしばしばハンガリーが起源と言われている。別の仮説では、アルバニアとモンテネグロ国境にかかる位置に存在するシュコダルコに由来すると考えられているシュコダルスコーダネが関係していると考えられている。最近の研究では、 カダルカの後輩親のどちらか一方は、トルコのクルクラアレリ幸い地域のストランジャ産地に生育するトルコのワイン用品種パパスカラスであると主張されている。カダルカワインは深く容易に識別できる味、深いアロマ、暗いあるいはやや暗い液色によって特徴を付けられる。カダルカは、エグリピカベールのようなキュベのワインで、しばしば使用され、テーブルワインにもまた使用されている。 最も良質なカダルカは、ハンガリーのワイン生産地域であるセクサールドとビラーニーで栽培されたものである。ブルガリアでは、ガムザは、ほとんどが北西及び北部生産地域であるドナウ平原で栽培されている。数十年前までは、これらのブルガリアのブドウ生産地域では、ガムザが主要な栽培品種であった。ガムザの主な特徴は小さくほぼ球形の実からなる。 大きいながらコンパクトな房であり、濃い青色から黒色の色調である。カダルカはガムザをはじめとして、以下に示す、様々な別名表記が存在する。バックイター SZ、リットル、ブラックカターカ、ブラウアカターカ、ブラウアンガーアイシャ、ブルーデオングリ、ブルーカターカ、ブラナースベカ、ブダイフェキット、カターカ、カターカデミニズ、 カターカニーグラ、カターカ、セダースカ、セルナガイジャ、セルナギーザ、セルナミーコ、セルナスカターカ、セレスカ、チャーナギーザ、チャーニーナ、セテレシカ、チョカエスゼット、リットル、ドーマンディ、ドルアンガートローブ、エドラーシュワルツェブラウアートケイヤー、フェケットブダイ、フェキットクシグニー、フェキットジンカ、フセアーズカターカ、ゴンザ、ジェムザ、ギンザ、ジームザ、ジムザ、ジムザ、ジェニフェケット、 ジェイフェキット、キャダン、カターカ、カターカブラウア、カターカブレイ、カターカブルー、カターカチェルナヤ、カターカクラナ、カターカフェキット、カターカフセアーズ、カターカケック、カターカマドラ、カターカニームズ、カターカネラ、カターカノワール、カターカルビーンロート、カターカシュワルツ、カターカシニアヤ、カターカス、ケイタースカ、カルマット、カラシュラロック、ケーケー、ブダイ、ケックターカ、 ケリセテイスレビル、ケリステスレビル、クスーカエスゼット、リットル、クスコエスゼット、リットル、ルドタルプー、ルゴヤナ、ミーコセルナ、マキス、マクッシュ、マドラカターカ、モアカターカ、モーカターカ、モ,カカモスラーシュワルツ、ナッツオリンゴオムザ、ナッツォラゴンザ、ニームズカターカ、ノーブルブルー、ノワールデスキュータリ、ノワールデラモーゼル、レーズンノワールデスキュータリ、レーズンタック、 シュワルツェアカターカ、シュワルツェアモスラー、シュワルツェアスコーッターナー、スコーッターナー、シレーナ、シバゴンザ、スカターカ、スコタースカ、スコカー、タンカゴンザ、TRKSZ、リットル、タラクバーザ SZ、リットル、TRKSZ、リットル、トケニーロディスキュータリ、ウンガイシャイデルトローブ、ウォッディシュカローザ、バドナシュカ、ベラションスコチェノ、ゼリーナゴンザ、ザーニーシポン、 ありがとうございます。